今日はですね、津山市の北部、アバというエリアに来てます。日本のその 100選に選ばれたエリアなんですね。現在地はここです。温泉があったりとか、かやぶきの屋根、民宿とかね、ある中でこの上になんかおなつの墓というのがあります。ちょっと行ってみましょう。夏の墓 3.5 キロ、ここに説明書きがあります。住んでいたある木地市にお夏という一人娘がいた。お夏は稀に見る美しい娘で、備前から来た、若い木こりと、恋仲になり将来を誓い合った。しかし小山で仕事を得た若い木こりは必ず迎えに来ると固い約束をして去っていった。若い木こりを心待ちに、ますます美しくなったお夏はある日藩主の目に留まってしまう。お城に上がるように言われたお夏は、若い木こりとの誓いに小さな胸を痛め、取るべき道はただ一つと裏山から暗い谷底へ身を投げた。その淵をお夏が淵と言い、この淵時々夜になると女のすすり泣くような声が聞こえてくるということがある。お夏の墓ここ、
こまでよく見ると切り株に紛れるようにね、石仏、墓石が見えます。昭和55年、やってきました。こんなところにね、存在するんですね。ちょっと入っていきましょう。まあ、ここはね、本当にもうすぐそこが鳥取県なんで、県境だったんで、昔はおそらく、まあ、道だったんでしょうね、主要な。ですけどないですね。で残ってるのが、まあ、その石仏とかいうことですよね。首なしの石仏をお墓になってるというわけで、築山品種教法って読むのかな、ちょっと薄くて読めないんですけど、法って書いてるんで、おそらく1700年ぐらいの話かなと思います。という感じでございます。ぜひ興味ある方は、いろいろ調べて来てみてください。この動画をいいと思ったらグッドボタン、悪いと思ってもグッドボタン、チャンネル登録もよろしく。スピチューブ、インスタグラム始めました。お得な情報、プレゼント企画はこちらから、フォローよろしくお願いします。